各位观众朋友大家好。台湾ダーの台湾語カルタのコーナーです。今日の音は TH。 では早速カルタを見てみましょう。土仔透早着剃頭，土仔透早着剃頭。うさぎは早朝から頭を剃る。TH は T の有機音バージョンと考えれば OK です。有機音は溜めた息をいきなり吐き出すのがコツです。無機音、有機音の順に発音すると、だ、た、だ、た、こんな感じです。では、カルタで使われている言葉を一個一個見ていきましょう。土仔はうさぎ。のところよく見てください。O が2つありますよね。これは口を大きく開ける広い O なので注意して発音してくださいね。透早は早朝のこと。普通の朝なら早起、早起、昼なら中昼という言葉があります。剃頭は頭を剃る、床屋さんへ行くという意味の言葉です。漢字もそのままですね。どちらも TH なのでバッと息を吐き出して発音しましょう。TH を使った言葉は台湾語の中では少ない方ですが、大切なものもいろいろあるのでご紹介します。土骹、土、地面。土に足という漢字を書くの面白いですね。土豆、ピーナッツ。土の豆なので覚えやすいですね。通、通じる。道が通じる、言葉が通じる、そんな風に使います。例えば、这条路今仔未通。この道は今通じていない、通行止めです。という風に使います。传統、伝統。これも両方 TH なので練習にちょうどいい単語ですね。では最後にもう一度 TH のカルタを聞いてみましょう。土仔透早着剃頭、土仔透早着剃頭。これで TH の音はマスターできましたでしょうか？次回もまたお楽しみに。感謝大家收看。再会。